さぎです。よろしくお願いします。ビームにお越しの皆さん、こんにちは。今日は日曜日、みんなに来てくれてありがとう。なんか今週は読書週間らしいよ、みんな。本を読む習慣らしくて、本をすーさちゃんからちょっとプレゼントに読み聞かせようかなっていうことで、みんなから読み聞かせします。せーの、お手手本。昔々あるところに4匹のウサギがいました。うさぎちゃんはめっちゃ食いしん坊だからお腹がいっぱい空いてました。その中でも一番お腹が空いてるのはピンク色のうさぎちゃんで、もうお腹空きすぎてもう踊りたくない、みんなご飯ちょうだいって言ってました。そんな様子を見かねた大きいうさぎさんは、この後ライブを盛り上げられたら美味しいご飯が食べられるよとうさぎを説得しましたとさ。ということは皆さんが盛り上がればうさぎさん餌もらえるってことなんで、みんながぴょんぴょん盛り上がってるところを見たいです。見たいですよ。では盛り上がっていきましょう。全然のエイト G。
2部に出演します。みんな待ってるよ。